これで分かったな。今みたいな要領で名前を売っていく、すぐに鬼人会の連中が食いついてくるはずだ。西谷の耳にも入る。ええ、まあそれは確かにそうですわ。寄ってくる鬼人会ぶん殴ってりゃ西谷もしびれを切らす。いつまでも部下に任せてばかりじゃいらんねえ。あんたの狙いは完璧に理解しましたよ。ほな次行きましょう。蒼天堀を遊び尽くすんやねえかしら。おう、せやな。もうえやったるわ。次あれです、カラオケ。カラオケ行きましょうや。うちの組員も集めますわ。俺が声かけたら速攻来ますんで。見つけたで、上流。派手に遊んでるそうやな。我ずいぶん舐めた真似してくれるやないか。上流、あいつら鬼人会のもんですわ。ああ、やっと食いついてきたな。遅いくらいだ。鶴野の頭、上流は渡してもらいますよ。文句ないやんな。ドアホ、何寝ぼけとんねん。そもそもお前ら誰や。上流はうちの客人や。お前らなんぞ顔も知らんさん下に渡すかいな。それが渡せ組の答えちゅうわけかい。西谷会長にはしっかり報告させてもらうで。西谷に言っておけ。文句があんなら直接俺んとこに来いとな。せやないと可愛い子分どもがどんどん痛めつけられるで。まず手始めにお前らからや。上等や。やれるもんならやってみ。ぶっ殺したら。鬼人会のやつらまだまだ来るだろうな。俺らが遊べば遊ぶほど寄ってくるはずだ。ええ、そいつら帰り討ちにし続けとったら西谷会長はメンツ丸つぶれや。確かに辛抱たまらずキャッスルから出てくるかもしれん。じゃあ次だ。今夜は蒼天堀を遊びきるまでとことん付き合ってもらうぜ。分かってますわ。お前らもええな。
時間食っちまった。なんかありましたか。町のもんみんな俺らから距離置いとる。こんだけこわもてが揃っとったらしゃあないか。結構歩きましたな。どこかで一服したい気分や。まあそれも悪くねえな。ついてきます。急にどないしました。よし、次はこの店にするぞ。おお、ええですな。確かここカラオケあります。これは派手に騒げますな。盛り上げ役もいっぱいおるし、歌い倒しましょう。お前らええな、気合い入れてけや。へい、もちろんですわ、やりますぜ。よっしゃ。文句はねえようだな。それじゃあ行くぞ。どの曲にするか。この歌を送るぜ。どれだけ深く愛したら俺に振り向いてくれるか。ごつえな。何度も傷つき泣かされてきたのに、まだあいつのことが好きなんて。幸せ色の人並みに涙よどうか埋もれてくれ。不甲斐ない寂しさ、ちっぽけなプライド、あぶり出すようなジングルで。あの子が吹き消し微笑む姿、夢見ていたライターで灯したタバコにロマンチックな雪が降り積もる。さよなら、さよなら、もうすぐ愛しいあの子はあいつの腕の中。さよなら、掘りないプレゼントの配り先のない哀れなサンタクロース。世界中が愛で満ちる夜に、さよなら俺のサイレンラー。サイレンラが上流の兄貴。ふう、思いっきり歌ったな。全員悪くなかったぜ。盛り上がりましたな。体めっちゃ熱くなったわ。俺もです。それにしても上流、あんたなかなかええのどしておりますな。今度うちの親父とデュエットなんてどないです。俺ら命がけで盛り上げます。そうだな。そいつはいつか機会があれば考える。行きましょうか。
さて次はどうするか。一目引こう言うたらやっぱ女です。嫌いどころ連れて練り歩きましょうや。なるほど、悪くねえ案だな。当てはあんのか。おお、お前ら店回って何人か連れてこい。全員ナンバーワンのキャストや。えい、急に呼び出してすまんな。お前らがおらんで寂しかったんや。獅子堂さん相変わらずやね。どないでっか、ジョーリー。この子たち蒼天堀のオールスターです。ふん、確かに悪くね。ジョーリューさんってクールなん？クールなのは嫌いか。お金持ちのかっこいい男はやっぱりクールやないと。うちの客人によう言うた。ほれ、ご褒美や。ああ、ほんま、どうもありがとう。お金のシャワーもっと浴びさせて。ええ調子ですわ、上流。こういうんがお望みやったんとちゃいまっか。ああ、飲み込みが良くて助かる。金を使わなきゃなんねってのも一苦労だな。言うてくれたらまたいつでも手伝いますわ。どっちか言うと得意な仕事や。わかった、覚えておこう。お気に。減ってきたな。次はここで飯でもどうだ。お、ここに目をつけるとはお目が高い。うまいと評判の店ですわ。よっしゃ、お前らも好きなもん好きなだけ頼めや。ほまでっか。こんな店でわしらもご一緒させてもらえんの初めてごちになります、頭。ありがとうございます。鶴野、お前あんまり下のもんにおごったりしてねえみてえだな。あ、いや、そうやったっけな。頭はよその組幹部との付き合いやらでお忙しくしておりますんで、あんまりしもじもと飯食う暇もないんですわ。なら今夜は汚名返上と行こうじゃねえかな、鶴野。見ろよ、鶴野。みんなうまそうに食ってるじゃねえか。おお、お前らそんなガッツくんやない。ごちそうは逃げたりせんで。ったく、恥かかせんなや。親父に見せられへんで、こんなとこ。せやけど頭、こんなうまいもんわしら初めてですわ。高いもんはやっぱうまいんやな。なや、泣けてきますわ。アホ抜かせ。どうせお前らの舌で味の違いなんて分からんやろ。いや、でもほんまうまいっすよ。わーったわーった。そうか、ほなまた3000万作ってみんでもええかもな。頭、みんなで一緒に食う飯はまた格別ですわな。ふん。酒もうまいぜ、つるの。もう一度乾杯と引くか。いや、もう何遍乾杯させるんすか。あんた見た目より相当酔ってるな。3000万使い切る気で飲んでるからな。ほら、お前も飲むんだよ。これは断れまへんで、頭。ええやないですか。乾杯しましょう。ったく、しゃあないの。お前ら準備はええか。えい。今夜は好きなだけ下品に贅沢せ。空から金の降る夜や。乾杯。乾杯。乾杯。ふ
ふう、うまかったな。今夜はほんまにええ気分や。やっぱりたまには下のもんにもええ思いさせんと。こんな機会ができたも上流のおかげですな。ごちそうさまでした。上流ほんまうまかったです。おきり、上流の兄貴。いや、上流。おい、こら、金集めてきたんは俺やぞ。頭下げる相手ちゃうやろ。まあまあ、頭、恩は着るもんや。着せるもんちゃいます。ち、わかったわかった、言うてみただけや。ああ、なんや、キリュウさん、もう遊びきったような顔して。まだ金使い切ってませんよ。もっと無駄遣いしましょう。頭もこう言ってますんで、俺ももちろんついていきます。そうか、じゃあまあ、他にも遊べる場所があればな。急にどないしました。ビスや、次はここでっか。ああ、買い物だ。町の店も潤して顔を売ってやろうじゃないか。いらっしゃいませ。ここにはスーツもあるのか。なるべく質のいいもんがいい。質のいいスーツをお求めで、でしたらうちは大阪一でございます。いかがでございましょう。おお、悪くね。ただお値段が少々張ってしまいます。よろしければご予算を伺っても。金ならあるんだ、心配いらねえと思うぜ。俺は上流ってんだ。この辺のスーツに合わせられるもんもあるか。はい、少々お待ちを。上流様、ただいまご用意します。このシャツなどいかがでしょうか。有名俳優も愛したハイブランド品となります。もらおう。他にはあるか。こちらのネクタイなどはいかがでしょう。こちらはカシミヤを使った品でして。いいだろう、気に入った。全部包んでくれ。あとは時計とメガネと、それに靴もだ。あんたの方で適当に見繕ってもらえるか。は、はい、かしこまりました。本当にどうもありがとうございます。鶴野、買い物ってのは楽しいもんだな。そりゃ人の金ですとかい、当たり前や。けどこうでもせんと金が使い切れん。せや、俺も新しいスーツ買うてくか。あんちゃん、なんかええのある？あ、あります。もう何でも好きに持ってってください。なんだそりゃ。
たく時間食っちまう。行きましょうか。誰かこの中にゴルフの腕自慢はいるか。自分で言うもおこがましいんやけど、俺は地位とうるさいです。意外だな、ゴルフやるタイプには見えねえ。よう言われますけど、最高やないですか。世界で一番ボールをかっ飛ばす競技や。ほんなら一応勝負といきましょう。あんたが俺のスコア越せるかどうか受けてもらえまっか。ふん、勝負ごとには目がないもんね。いいだろう、乗ってやる。ほな自分から先打ちまっせ。おら兄貴ナイスショット。こっつさすがですわ。こらすごい。さあ、打つか。
よし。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 完璧だな。くっ、やるやないですか。まさか俺のスコア超えてくるとは。悪いな、勝ち負けにこだわりすぎるのが俺の大人げねえところだ。よう分かります、全く同感や。そしたら勝者は称えられなあきまへんな。これ受け取ってもらいます。金かけてるつもりはなかったんだがな。勝ったもんには賞金を出すもんや。俺もキャッスルでイベントやっておりますんで、気持ちよう受け取ってな。
次はこの店だ。うお、プールバーでか。どないです、ジョリュー。ここで俺と一勝負。ビリヤードでか。いいだろ。おお、自信満々、中華屋。昔ハマった時期もある。だが挑まれたからには手加減できねえぞ。お二人で勝負でっか。おもろそうですな。ビリヤードは頭も相当やりますぜ。なるほど、そう来なくっちゃな。なら楽しませてもらうさ。手加減しないぜ。うお、怖っ。残念でした。あちゃー、力みすぎだぜ。残念でした。よし、負けてられねえな。あ、どうした。よし。おお。くそ。残念でした。やるじゃねえか。あ、力みすぎだぜ。いい調子だ。おお。
はあ、よし、はあ、ふん、はあ、ふん、悪いな。案外やりますね。さすが言うだけのことあるで。お前もなかなかだったぜ、鶴野。おかげでいい勝負ができた。敗者にかける言葉も気持ちええわ。そしたら勝者は称えられなあかんな。これどうぞ。おい、俺に金渡してどうすんだ。こんなんじゃ3000万使い切れねえぞ。俺が用意した金や。どう使おうが勝手でしょ。頭、相当悔しかったんやな。まあ、そういうことなら受け取っておくか。すいません、行きます。